音の種類が非常に多くて、そうですね、吹き分けるのが難しいです。でまた最初のうちは非常にその呼吸が整わないのと、息ですねがこう吹き込むのが精一杯で、頭がクラクラになります。中でも脳幹といえば高いひしぎの音が特徴なんですが、もうこのひしぎを出すのが憧れなんですが非常に難しいです。吹いてみます。